人で入ってきたり、あ、そう。同じようなのが。知らせるグループインでねえや。ねえ。うん。ここで正月になるのね、とりあえず12月。いや4月は。この子のチラシにはグループインジョイなんね。ねえ、やめてもらうかな。そやから。でも、話にとかお誕生日ではなく